はい、どうも猫嫁です。こちらはコピペ OK 自己紹介がてら答えられる100の質問に答えていきます。名前は猫嫁です。旦那と結婚した当時、ブログで稼ぐっていうことがね、結構人気出ておりまして、その時にハンドルネームとして猫嫁、カタカナの猫嫁、はい、になりました。性別は女です。でも心は男性に近いのかな。で、好きなのは男性ですと。はい、3、誕生日、1985年6月2日です。今37歳、もうすぐ38歳、36歳でもうすぐで37歳だかな。はい、旦那が38だから今年で37かな。はい、年齢4番も終わりましたね。はい、で、身長152センチ、はい、6、視力は普通の時は 1.0 ぐらいあって、ちょっと疲れると 0.いくつとかになります。はい、7番利き手、利き手は右手です。足のサイズは23センチです。はい、で、旧血液型 A 型、出身地は山形県寒河江市です。中学時代の部活は卓球です。12、高校時代の部活は帰宅部で、あとなんか ポケットコンピューター部にもいました。ポケコンってね言われてるやつで、建築するときになんかね、構造計算を簡単にね、楽に計算するっていうね、頼もしいコンパクトな、ね、機械のそろばんのに近いのかな、そういう感じで検定とかもあったりとかね、全国大会とかあったりしました。今あるかどうか分かりません。はい、なんだ、次、13、習い事何してた。ちっちゃい頃は書道に、それからピアノに、公文にそろばんです。はい、14、やったことのあるアルバイトは、スーパーの鮮魚コーナーと寿司と、あとそれから医療と、あとそれから小売店で、トレーディングカードとか小物とか売ってたりとか、あとなんだ、3時のおやつは文明堂の文明堂とか、あと大和でね、期間限定の倉庫の倉庫っていうか、なんていうんだろう、あれはバイトとポスティング、それから占い、電話占い師とかやってました。あとそれからあれだ、ホテルのベッドメイキングとか清掃、それからフロントジムです。今の趣味はなりたい職業につながってるけれども、小説を書いたり、参考資料を読んだり、そういうことをしたり、家庭菜園とか、それから猫と戯れたり、ギターを弾いたりすることです。特技は、家事一般することですかね。ご飯作ったり、部屋掃除したり、あと洗濯とか、それからなんか趣味につながること、オラクルカードリーディングとか、あとそれからギターとか、笛は今そこまであれやってないんですけど、笛とか、座右の銘は、17番、座右の銘は、人の振り見て我が振り直せとか、そういう世によく言われてるようなのを、その時々によって使い分けてます。はい、18、兄弟姉妹いる、4姉妹です。19、ペット飼ってる、犬1匹に猫3匹。20、飼ってみたいペットは、飼ってみたいペット、飼
ってみたいペットはなんかインコ。うん。21、好きな食べ物は？好きな食べ物はいっぱいあります。アイスとか唐揚げとか煮物とか、そう、あと餅とか、あのケーキとかも本当、なんだ、嫌いな食べ物を言った方が早いかなっていう。22、嫌いな食べ物は土壌です。土壌はペットです。昔飼ってたんでね、ハシちゃんっていう。なんで土壌は食べ物じゃありません。あとカタツムリと、あとなんだろう、イタリアン料理とか、イタリアン料理食べるんだったら日本料理好きかなっていう、そんな。はい、24、嫌いな飲み物。嫌いな飲み物は、あ、違うか、先23ですね、すいません。好きな飲み物はまあ、コーラとかジュース、あの緑茶とこう、あの蜂蜜入れた紅茶と、あと玄米茶とか、そんな。あとワインだったら白ワインとか、あのスパークリングワインとか。うん。で、嫌いな飲み物は青汁とか。うん。25、好きな動物はゴールデンハムスターと犬と猫と、架空の狐さんと、あと馬と、あと、まあ、見てる分にはね、ライオンとかも好きですね。はい。で、苦手な動物、あとヘビさんとかも見てる分には好きですよね。はい。可愛い顔してるしね。苦手な動物は、あれです。軟体動物。骨のない、なくてぬちゃぬちゃしてるやつは嫌いです。うん。あの、ね、そんな感じで。27、好きな色は？黄色、水色、ピンク。で、28、好きな季節は？初夏に、秋に、冬？うん。夏はと、でも冬はね、冬眠してるか、冬眠。冬眠と夏はなんて言うんだろう。29、行ってみたい場所は箱根の九頭龍神社とか、箱根とか、それから海外で言うと、南米とか、それからエジプトのハトホル神殿とか行ってみたいです。あのギザの大ピラミッドとか。はい。31、最近買ってよかったものは、ホワイトボード、でっかいやつですね。うん、なんか猫嫁予定を忘れてしまったりするんで、その予定を毎日あの書いては消しでね、うん、やっていくの、あれは良かったかな。最近欲しいものは、最近欲しいものを